じゃあ、え、いいですよね。びっくりした。なんかこんにちはって言ってくれないからなんか俺一人で喋ったみたいな感じだけどね。はい、いいんですよ。はい、今日ご紹介するのはこちらでございます。何ですか？今横の臨場感たっぷりの横の人が映りました。いいんですよ、いいんですよ別に。だって会社でやってるって言ってんだから、うちの会社のほどの規模になればね、もう何百人もこう歩くわけですから。別に俺がペラペラ喋ってるから、ね、何百人、いいか、いいですね。今日ご紹介するのはこちらなんですね。フィジー代表のオフィシャルグッズがついに入ってきたんですよ。まずはこちらのキーホルダー2種のご紹介です。どっちが好きですか？あ、どっち？ラグビーボール型？こっちね。こっちが好き？渋いね。僕はこっちです。うん、でも、うん、しかもね、これクオリティ高いのはいいですか？こうじゃん。裏側映ってるから。ああ、うん。このタパ柄っていうか刻まれてるんですよ。うん、模様が。これはいいよ。これは久しぶりにクオリティ高い、クオリティが高いキーホルダーが入ってきましたよ。これいいですよね、これね、はい、非常によろしいフィジーグッズでございます。初めて見たのがフィジーグッズにもこれついてる、うん、DNA セッカー、いやフィジーラグビーユニオンの DNA セッカー初めて見たなと思って、すげえよこれ。あれでもナイキのオーダーについてたかな、ついてたな、ついてたわ、すごい。これ前も言ったかもしれない、これ DNA セッカーって言って、この要はライセンスちゃんとしてますよっていうシールがついてるんですよ。これすごいのがですね、今度もし買った人がねいたらね、剥がしてみてください。どうなるか知ってる？どうなるか、なんかキラキラのやつ残るっすよね。そうそう、要はあの剥がしましたよって風になっちゃう。あ、そういうことだ。そうそうそう、だからそれをもう一回戻しても元には戻らないんですよ。だからそういう偽造防止とかそういう意味で、すごいいいステッカーなんですけど、このステッカー会社がまずこれね、言っちゃっていいのか、まあいいけど言っちゃっていいの、この会社はですね、オーストラリアの会社なんですよ。絶対そう、みんな同じだからこれ。このシリーズで、この会社、あのこのキーリング作ってる会社もオーストラリアの会社なんですよ、うん、で私も仲のいい会社なんですけど、あのシドニーにある会社なんですね。そこがですね、そこがうちと似ててですね、いろんな国のアライセンスを取ってくるんですよ、うん、ラグビーだけじゃなくてラグビーリーグとかね、うんうん、でこういうグッズとか、例えばあとね、オリンピックもやってたので、オリンピックとかさ、あとさ、コモンウェルスって言って4年に一度ぐらいさ、あのイギリスが占領した国々だけの大会みたいなの、オリンピックみたいなのって、コモンウェルス大会ってさ、なんかみんな知らないかな、 イングランド系とインド、オージーニュージーカナダの中のやり合いみたいな、うん、のが4年に一度のオリンピックみたいな。でそのコモンウェルスの大会ってすごいでかくて、まあ、インドとかいいからすごいでかいわけよ。でそういう時にこのグッズとか作ってるのもこの会社なんだけど、まあ、こっち仲いいんでこういうのやってますよと、いうわけでございます。でここはですね、フィジー代表を取ったということで、もうすぐにですねフィジー代表グッズをゲットしたというわけでございます。ちょっとですね、この前のライブ配信した時にね、ちょっと言っちゃったかもしれませんが、なぜうちがそんなフィジーとかをやってると思います？かっこいいから。そうだ、それはそうだ、フィジーはかっこいい。まずですね、来年あたりにですね、フィジーとかのほらパシフィックネーションズカップってあったじゃないですか。はい、あの日本も言うたこの島国の大会ね、あれが、まあ、やるらしいっていう情報はあります、うん、まあ、それだけ今お伝えしてもね、うん、なんでやるならぜひっていうことと、あとですね、言ったじゃん前、フィジーの今ジャージのブランドはどこですか？ナイキスです。着てる着てる、こんな感じ、大変な感じですからね。なんでちょっとその辺は仲良くなっとかないとまずくねっていうしたたかな考えもあるよ。それはある。今ですね、後ろの方でこの前別動画で言ったけど、うち実はサモアのライセンス取ったんですよ。すごくないそれって。日本の国内で、まあエクスクルーシブじゃない部分もあるんだけど、日本国内でサモアのマヌサモアって書いてこのロゴ作って使って、これ作っていいんですよ。それやばい、ね、今裏で作ってますから、もう作り始めてますからね。あのそうなるとですね、まさかのまた何カ国目、4カ国目ぐらいのライセンスというわけになるわけですね。その中でやっぱりや、ほらトンガのね海底火山あったじゃん、はい、チャリティーやってんじゃん。やっぱさ、ジャパンってそっち寄りよ、うん、あのくくるとすればアジア寄りよりはちょっとこのアイランダー寄りに、あラグビーの話よ、うん、あのくくってほしいわけよ、こっち側に。でそこにやっぱり強大なニュージーランド、オーストラリアに挑んでて、そこにやっぱチャレンジしていこうっていう、なんかこのね
分かる、このパシフィックアイランダーズとかネーションズの中にやっぱ日本もね島国だし入っちゃって多いんじゃないかなみたいなのは思ってますよね。というわけでやっぱフィジーとかサモアとかトンガとかね、その辺のグッズっていうのはやっぱ非常にやっていきたいということでですね、今回こういう形になりました。で、そうそう、この前ね、実は先週末のあのパシフィックネーションじゃなくてなんだっけ、オータムネーションカップやみやってんじゃん、はい、イングランドでみんなの試合してんじゃん、あの時実はアイルランドと試合したんですよ、フィジーが、うん、ね、うん、で何が起きたかっていうと、これ前ジャパンもやっちゃったんだけど、アイルランドがほぼ2軍みたいなの出したらしいんだよ、ね、そのフィジーに対して、うん、でその世論はね、その前はフィジーやったらと、ほんまね冗談じゃねえよってボコボコにしてやれって言って、結果は負けちゃったよ、フィジー負けちゃったけど、すげえいい試合だったんですよ、うん、内容はね、うん、あの点差半倍ぐらいじゃない、30何対17みたいな感じなんだけど、だけどね、ぜひね、これアーカイブいっぱい残ってるから見て、フィジーのトライとかえぐいから、マジでマジでやばいし、やばかった、フィジーはマジックだっただろ、やばかった、やばいよね、セブンスやってんじゃんおめえらって感じだ、やっぱねすごいんですよフィジー、まあ、フィジーの話はまた今度やるするとして、フィジーちょっとね、推しでいきたい部分もあるんですよ、ちょっとだけね、なんでそこちょっとね、これ見ていただきたいと。でアクセサリー系はね、まあ、まだあるんですけども、まあ、入ってきましたんで、ぜひですね、お買い求めいただけるんであればですね、全店舗でこちらも展開して東京店、福岡店、ウェブ本店ですね、ご用意してますので、よろしければ見てみてくださいと。でこちらのキーホルダーはかなりクオリティが高いですよ、この裏側がかっこいいと思って、うん、ですね、かっこいい、はい、というわけで、よろしければ、あ、パートのかっこいい、鉄っても結構重いかつい、うん、メタルキーリングになってますんでね、はい、というわけでですね、ぜひよろしければ見てみてください。では